大丈夫か？大丈夫か？
丈夫か。砂か？大丈夫。なんだろう、砂かな？砂が良くない？いつくしゃみしてる？大丈夫。砂合わないの？砂カエルか。ねえ。ごめん。びっくりしたそう。ごめんね。今できるからね。ちょっと待ってね。よいしょ。くしゃみが粉のせいだったら、ちょっとだけマシになると思うんだよね。どうかな。どうかしらね。
こはく。